リモコンを使ってね、今動いてるの分かると思います。はい、ではね、YouTube のところに持って行ってポチッと。はい、レンタルボブです。はい、このチャンネルはですね、アルファードベルファイアのカスタムを配信しているチャンネルでございます。またチャンネル登録をお勧めでない方、ぜひこの機会にチャンネル登録よろしくお願いいたします。では今回のテーマなんですけども、私ですね、前からカープレイ AI ボックスっていうのをね、たくさんレビューしてきました。で、今でこそ分かったんですけども、今までの商品はですね、並行輸入品っていうやつですかね、そういった商品で、ちょっとサポートがね、乏しい部分がありました。で、今回ですね、AI カープレイボックスですね、こちらですね、こちらはですね、ようやく国内正規品ということでご紹介いただきました。ありがとうございます。で、今回の商品に関してはサポートがすごく充実しておりますので、こちらをね、ご紹介したいと思います。で、これを紹介するだけでしたらね、今までの商品と何も変わらないじゃないかということなんで、今回はですね、これリモコンですね、カープレイとリモコンがタッグになった商品ですね、こちらをご紹介したいと思います。で、これのメリットですね、私ですね、この車乗ってる時、YouTube ですね、後部座席で子供たちが乗ることがすごくあるんですけども、運転中にですね、チャンネルを変えてほしいとか動画を変えてほしいという要望がどんどん来ます。残念なことにですね、前のモニターしか映らないということで、子供たちはね、前のモニターでも見たいということで YouTube もいるんですけども、やっぱりね、チャンネルを変えたりとか動画をね、変えたいときに、わざわざ前のパネルをね、タッチしなければいけなかったんですけども、なんとこれがあることによってですね、後部座席からフロントのね、ディスプレイオーディオですね、操作できるということなんで、今回ね、これをご提供いただきました。で、実際にですね、これを使ってみて、どういう動作するか見てみたいと思います。カープレイに関してはですね、今までの商品とさほど変わらないとは思うんですけども、今回の目玉はこれがセットになったということです。では開封していきましょう。はい、それではですね、開封していきたいと思います。まずこちら本体ですね。で、こちらが今回ね、私が注目しているリモコンですね。こちらを開封していきます。まずね、本体の方を見ていきたいと思います。で、本体に関してはですね、オートキャストさんの商品前、紹介したんですけども、オープニングでも言わせていただいた通りですね、並行輸入品だったということが判明しました。で、今回はですね、国内正規品としてね、販売されているということなんで、サポートの方がね、ちょっとわからないこととかあればすぐにね、対応していただけるということが大きな魅力かなと思います。商品はですね、外観は全く変わりはございません。まずここにですね、タイプ C の差し込み口がありまして、マイクロ SD カードですね。こちらに、ご自宅でパソコンとかでね、音楽データ、動画データを収録したものを入れることによって、車の中でね、テザリングを使用しますので、ギガを消費するのが嫌な方いらっしゃると思うんですけども、そういった方はね、動画データ、音楽データをこちらの方で、収録したやつを入れていただければ、ギガの消費がなくね、再生できるというものになります。で、ここにね、インジケーターがね、青と赤のやつがありますので、こちらが点灯することによって、動作してますよっていうね、サインになります。はい、次ですね、説明書なんですけども、もちろんですね、国内正規品ということもありまして、もちろんですね、全部日本語表記の説明書になってますので、正直ね、この動画見ていただければ、説明書正直ね、不要だと思いますので、もしね、自分の使って、今回の動画で使ってない機能に関してね、使いたいことがあれば、こちらの方見ていただければいいかなと思います。で、今回ですね、ケーブルを接続するだけということなんで、そのケーブルなんですけども、これ毎回ですね、C タイプと C タイプですね。こちら、C と C ですね。で、本体側は C が入りますので、もちろんここにね、挿すだけということなんですけども、挿していただいて、で、車両側が車種によっては C であったり、USB であったりっていうのがあるみたいなんで、これはね、車両側に応じて使い分けていただければ OK です。では次ですね、今度リモコンですね。リモコンを見ていきたいと思うんですけども、リモコンですね。リモコンはね、これね、私のところは、レントがよくね、車の中で、YouTube を見るんですけども、どうしても後ろに座った時ね、パパボタン押してって言ってね、毎回ね、運転中ちょっと信号まで待って、みたいな感じで言わしてね、なかなか操作ができなかったんですけど、今回ね、このリモコンがあることによって、後部座席からね、前のモニターの操作ができるっていうことなんで、これで、ね、私のね、運転を集中することができるようになります。はい。ではね、今回ですね、このオッドキャストさんの、カープレイと、ね、リモコンのね、設定を見ていきたいと思います。
はい、それではですね、商品の方本体ですね、接続していきます。まずね、こちら C のケーブルですね、C タイプ接続します。で、こちらが USB ね、車両側なんですけども、サンマルアルファードの場合はコンソールのここですね、タイプゴールドに関してはこちらのコンソールの中にあります。これね、挿して、接続はね、これで以上でございます。では次設定していきたいと思います。はい、それではね、接続しましたらですね、今度メニューボタンを押していただきます。メニューを押すとですね、いろんなメニューが出てきますね。目的地、オーディオ、テレビとかね、いろんな項目が出てきます。で、接続完了してるとですね、こちらの、カープレイですね、Apple CarPlay というね、表示が出ますので、こちらを押します。はい。それでですね、最初の段階はですね、ここ、まずね、Wi-Fi マークは出てないんですけども、ここを押します。設定ボタンですね。するとですね、ここで、まあ、Android 携帯をお持ちの方ですね、はわかると思うんですけども、こちらですね、ネットワークとインターネットというところを押します。はい。で、ここですね、Wi-Fi を押すことによって、ね、これでね、こちら、スマートフォンの、テザリングですね、こちらをオンにします。これですね、テザリングをオンにします。するとね、ちょっとしばらく待ちます。はい、ではね、テザリングをオンにして、こちらのモニターの方にですね、スマートフォンの機種名が表示されれば OK です。で、今回ですね、すでに接続済みになっているんですけども、テストの段階で私ね、パスワードを入力しちゃってますので、これはですね、1回入力すると、次2回目以降からはパスワードの入力は一切必要ありません。まあ、これからですね、車乗り込むたびに、このね、AIBOX 使う場合にはですね、スマートフォンのテザリングをオンにするだけなんで、配線の接続っていうのは一切ありませんので、すごく便利です。で、初めての時だけこれタップしていただくと、スマートフォンのパスワードですね、テザリングのパスワードが要求されますので、それはスマートフォンを見ながらね、入力していただければ自動的に接続します。で、それ一回やったらね、もう次からは何もする必要ありませんので、すごく簡単です。ではですね、実際に画面を見ていきたいと思います。まずこちらはトップ画面なんですけども、まずね、アイコンが大きい状態と小さい状態ですね。こういう風にできますので、これはもう皆さんのね、お好みに応じて使用していただければいいかなと思います。まあ、今回ちょっとね、画面大きい方が見やすいと思いますので、こちらでいきますね。ではね、ちょっと画面を見ていきたいと思うんですけど、まずね、この滑らかさ、わかりますかね。これはね、ある程度の通信速度がないと、まずこれが実現できません。以前のね、1台、まあ、あえて会社は言わないですけども、1台ね、これやるとね、ちょっと画面が一瞬カクカクしたりとかしたんですけども、まあ、オートキャストさんに関してはすごく滑らかにね、映ってくれます。ちなみにね、ここちょっと余談なんですけども、こちらのオレンジのマークですね、ここでね、マイクロ SD カード、カープレイの本体の方にね、挿してる場合は、ここを押してもらうと、こちらから再生できますので、これはね、まあ一応要チェックですね。はい。ではね、せっかくなんでちょっと YouTube の画面を開けていきたいと思います。はい。で、私ですね、一応プレミアム入ってますので、広告は出ませんのでね、とりあえず、まあ何か再生しましょうか。はい。これは再生します。はい。今ね、タップしてから動画始まるまでの時間見てもらったと分かったと思うんですけども、すごくね、スムーズにね、再生されます。で、広告が入った場合でも、広告が連発する場合でもね、スムーズにサクサク変わっていきますので、これはストレスなくね、いけると思います。では次ですね、2画面ですね。YouTube を見ながら、例えばナビですね。ね、ナビに関してはちょっとね、こちらの方モザイク入れさせてもらいますね。まともに、私の住んでる場所が分かっちゃいますので、ホーム画面長押しして、ここを押すと分割画面って出ますので、これをタップします。はい。それでですね、こちらを、大きくしていただくと、こういう風にね、二分割になりますので、まあナビを見ながら音楽とかね、再生私たまにするんですけども、こちらで、音楽の再生の画面ですね、出したりとかできますので、二画面も可能です。では次ですね、まあ、YouTube なんですけども、検索する場合ですね、まあ、他のチャンネルを検索する場合なんですけども、今ね、私のチャンネルなんですけども、こちらですね、虫眼鏡マークを押していただいて、マイクボタンを押します。レントパパの休日。はい。これがですね、私のサブチャンネルですね。サブチャンネルの方が出てきました。他のチャンネルも出てきましたね。はい。で、ここでね、まあ、これを押していただくと、こういうふうにね、まあ、サブチャンネルなんですけども、簡単に検索もできますので、
これはね、運転中はね、できるだけ触らない方がいいんですけども、信号マシンとかね、急いでる時に文字入力大変なんで、もう検索窓のところでマイクボタンを押していただいて、声を発していただくと自動的に検索してくれますので、この機能はね、便利かと思います。はい、では次ですね、待望のリモコンですね。こちら、リモコンをね、ちょっと設定していきたいと思います。はい、ではですね、今回はですね、リモコン、Bluetooth を利用した電波の使用方法みたいなので、こちらの方を設定していきます。まずね、こちらのホーム画面ですね、ホーム画面のところの、設定ボタンを押していただくと、先ほどの Wi-Fi のところですね、画面が出ますので、そこを開いていただきます。で、ここですね、2つ目の接続済みの端末っていうところで、まずね、最初のところは、新しいデバイスとペアを設定する方法を教えていただきます。それでですね、ここの真ん中のボタンと、こう、リターンのボタンみたいなのがあるんですけど、左下にね、これを同時押しします。はい、そうするとですね、こういう風にですね、自動的に、今、マウスポインターね、出てるの分かると思います。これね、虫みたいなのが動いてるでしょ。これでですね、一応リモコンがね、しっかり、ペアリングされた状態になりますので、これでですね、一回ね、YouTube とか見てみたいと思います。はい、ではですね、トップ画面に戻ってきましたんで、これですね、今、画面の中でね、ちょこちょこ動いてるのがわかると思います。これはですね、リモコンで動かしております。ではね、YouTube 再生します。ポチッと。はい。これ先ほど再生した分ですね、サブチャンネルのうどんの動画のやつですね。これをポチッと再生します。はい。こういう風にね、動きますね。ちょっと音量上げますね。はい。で、ここでですね、ここのリモコンにボリュームがあるんですけども、ボリュームをね、下げると、ここですね、ここが反応します。これですね、こう見ていただくと、ここですね、ここでリモコンで、まあ、画面内の音量ですね。まあ、パソコンで言うと、パソコン側と、YouTube の中の音量ありますよね。YouTube の中の、画面の中の音量設定がこちらのリモコンでできるので、すごく便利です。これでですね、後ろの席から自由にね、いろんな動画をちょこちょこ変えれるようになります。はい、ということでですね、今回、アキンド屋さんからご提供いただきました、こちらですね、カープレイ AI ボックスですね、こちら今すごくたくさん売れております。で、すごくね、今、私がいつもお勧めしているのは、メーカーの純正のね、ディスプレイオーディオには、ナビキットをつけるんじゃなしに、これをつけてくださいっていうふうにね、ご案内させていただいております。まあ、これつけることによってですね、約3分の1ぐらいの費用でね、車の中でナビが使えたり、YouTube が見れたりね、ネット環境が整いますので、こちらはね、ぜひね、これから車買う方、もしくは、今ね、ナビキットをつけてない方も全然お得だと思いますのでお勧めしたいと思います。ね、お子さんいる方ですね、ある程度大きくなってくると自分で操作ができるようになってくるとね、まあ、本当にこのリモコンがあることによって本当に自由にね、自分たちの好きな動画を見たりとかチャンネルを変えたりとか、やってますので、本当にね、このリモコンっていうのはね、これから重宝すると思います。で、今までは本当にね、信号待ちのたびに動画をね、探したりとかで、結局見つけられずにそのままね、青信号になって発進したりとかいろいろあったんですけども、それから私これで解放されますので大変助かります。はい、今回ですね、こちらの商品に関してはですね、下の概要欄にクーポンコードを発行しておりますので、ぜひね、今回の機会にお買い求めいただければならと思います。やっぱりね、AI ボックスで、オッドキャストさん、本当にね、このシリーズでは一流企業だと私思っているんで、費用もね、やっぱりちょっと高いんですよね。その分ね、性能はいいんですけども、やっぱりちょっとお高いので、今回クーポンを発行していただいている分で、他の企業さんにね、並べるぐらい、なおかつスペックは上なんで、ぜひね、こちら、購入してみてはいかがでしょうか。はい、今回の動画ですね、参考になったと思われた方は高評価お願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、当チャンネルはですね、メンバーシップ制度を導入しております。メンバーになるとメンバー限定の動画、メンバー限定のライブですね、こちらの配信をしております。また LINE グループでのご招待もしておりますので、車いじり初心者の方ぜひね、メンバーに入っていただいて LINE の方に、来てください。そうすることによって、車の質問疑問ですね、即座に回答をしますので、ぜひね、メンバーシップ登録お待ちしております。また動画の配信、ライブの配信は Twitter を通じて皆さんにお伝えしておりますので、Twitter アカウントをお持ちの方ぜひ私のフォローよろしくお願いいたします。はい、こちらの動画はですね、最新の動画となっております。こちらの動画はおすすめの動画となっております。これからもご視聴よろしくお願いします。では次回の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。いいよ。